こんにちは。聞くだけで稼げる方法ですか？ないですね。聞くだけで痩せることもないし、聞くだけで英語がペラペラ、スピードランニング、あれも結局詐欺だったみたいです。あの石川遼選手が出てたでしょ。結局あれではね、石川遼選手自身ができないって言ってましたねひどいもんです。でもまあ一つのキャッチコピーとして、まあ、スルーされるという始末でございます。でも逆にああいうの買わなくても、まあ、できるんですよね。なんかこう、私思うにね、そんな長いことをかかるもんじゃないと思うんですよ、何もかも。というのが、よしやろうと思った瞬間が一番モチベーションが高くて、購入した情報とかも新鮮なわけじゃないですか。その一番いい状態に成果が出ないし取り組めないってことは、時間が経てば経つほど精神的にも商品的にも腐ってくるんじゃないかなと思うんですよ。でね、最近ね、その思ったことなんですけども、あの FX ね、FX ね、あ、俺はマスターしたなと思ったんですよ。私がですよ。で、その瞬間早くやめないとと思ったんですよ。なんでマスターした瞬間早くやめないと思ったかっていうと、やっぱね、一部には超反駁地みたいなところが残るわけですよ。どこまでリズムでいっても不確定要素って残るわけですよ。ということは、やればやるほどリスクが高まるっていう風なことが分かってきたんですよ。だからね、勝ち逃げしとかないといけない、どんなことでも。そのアフィリエイトでも、市場がきつくなる前に SEO 対策が施される前にやめなくちゃいけないし、転売もレッドオーシャンになる前にやっぱやめないといけないし、あらゆるものがそうかなと思うんですよ。もちろんその中でも新しい方策を生み出したりとか根性で突破する人いると思いますけども、より簡単に多くの成果が出る市場っていうのも同時に生まれてるのも事実なんで、そっちにどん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 移っていかないと、まあ何ていうか、機を逸するっていうんですかね、いつまでもいるところじゃないなと思ってたんですよ。特に FX なんて、例えば10年20年やってる FX のベテランって言ったら聞こえがいいですけども、資産が作れてないとも言えるわけですよ。いや、 FX が好きでしょうがないんだったら、まあしょうがないんですけども、もうどうもね、10年やってる人っていうのは結局資産が作れてないというね、パラドックスに陥ってるんですよね。おかしいじゃないですかね、やっぱりね。で、やればやるほどなんかバブルの崩壊みたいなのに巻き込まれて、結局ロスカットの嵐を食らったり、お衣装を食らったりとかして、ひどい目に遭うわけなんですよ。だからそういうのが何年かに一度来るっていうのを知っていて、じゃあその何年かに一度に来る流れに巻き込まれてない、今のうちにやめなくちゃなっていう発想に行き着いたのが、お、なんかマスターしたんじゃないかなって思うところなんですよ。だからね、資金をね、ちょっと引き上げてですね、今はちょっと超少額に修正して、来年から FX をやり直そうかなと思うんですよ。もう実際もう資金ちょっと引き上げてですね、ちょっと年末の確定申告もそれで済ませてしまおうかなと思ってるんですよ。いや、この考えに至るっていうのが自分の力量を知るってことでもあるし、結局は FX ってずっとやりきれるもんではないと思うんですよ。それこそ資産がたくさん増えていけば別ですけども、ただ資産がたくさん増えたのに FX をやるってことは、人生の残り時間、貴重な残り時間をもうなんかそれに費やしてるってことなんで、非常にもったいないなと。金がもう無限に稼げるの分かった、でもこれ以上稼いでも遺産になるだけだから、いらないという話ですよね。こっからね、なんかいろいろ考えても、もうなんか大きな金額をかけてほしいものがね、もう思いつかないんですよ。最近ね、古民家とか、それから逆に高級リゾートマンションとかこうやって見てるんですけども、せいぜいね、1億とか2億なんですよね。で、買うと住まなくちゃいけないじゃないですか。で、工数増えるんですよ、めんどくさいんですよ。だからいらねえなと本当にたまに泊まるだけで満足度が高いんだったら、高級ホテルに1泊2日とか2泊3日をたまにすればもう十分なんで、所有することはないだろうみたいなね。つまりショート賃貸っていうね、言い方を私たちの中でしてるんですけども、ショート賃貸は何かっていうと、賃貸って1ヶ月貸しでしょ。でショート賃貸っていうのは2、3日貸しっていう感覚で宿泊するって感じですよね。で、気に入ったところにはもう連泊何日でもできるわけなんで、買うこと考えたらもうただ同然ですからね。まあそういう風にしていくかなと。結局車買っても乗らないし、維持費を払うために買ったようなもんですよね。まあ置いといて、なんかね、所有欲ってのを満たされるんでいいですけども、まあ、ほんとなんかこうね、
あれが欲しい、これが欲しいっていうのは結構なくって、お金を使う体験っていうのはしたいですけどね。一発で10万使いましたとか、一発で20万使いましたみたいなね。なんか最近ね、まとまった金額をどうしてるかっていうと、なんか自分以外の人にどんどん使ってるとかあげるとかっていうのがなんか目立つっていうかね、うん、まあそれでいいんだろうかなと思うんですけども、もう自分のために使うものがあんまり思いつかなくなってきたんですよ。なんかね、物欲結構あったはずなんですけどね。せいぜいその男組の CD を買ったんですけども、いや見てください吉谷さん、男組の CD また買ったんですよ。男組の CD メルカリで持ってるんですよ。これ何枚も持ってるんですよ、同じの。また買ったんですよ、なぜか。もうこんなね、意味のない買い方をして、確かになんかね、3000とか4000のもんなんですけども、なんかこんなことしたらね、市場で男組の CD が減って、あの価格が、相場が上がるだけなんですけども、なんか買ってしまったというね。どうしましょう、どうすればいいんでしょうか。カメラや機材も欲しいなと思うものは別にないし、なんか今のままでも十分キャッシュフローを保ててますしね。なんかそのマイクとかカメラをいいのにしたら、それこそお客さんに届くクオリティ上がると思うんですけども、でも上げなくても十分ね、キャッシュフロー来てるんで、もうこれでいいかなみたいな。もしかしたら良くすればもっとね、売り上げ上がるのかもしれないし、ファンも増えるかもしれないですけども、まあある意味ファンが増えると対応がやっぱり時間かかるじゃないですか。うん、だからある程度価格を上げないとね、ドリームアカデミアみたいにね。私の頭金3万ですからね、頭金3万でたくさん来てくれるのはありがたいんですけども、さすがにね、安いから来る人になってくると、なんか一方的なこう逆搾取をされるのかなと、今まではそれで良かったんですけども、ここまでに縁を下すった方と濃く付き合おうと思ったら、やっぱり新規を断っていかないといけないのかなっていう気もしますね、なんか新規を断るサービスって何かあったの？あ、与沢翼さんだ。与沢翼さんはあの自分の塾を昨年開いて、もうそれから新規をね全然取らなくなったらしいんですよ。で、仕事もあと1年やったらもう辞めるとか言ってましたね、で、あとはもうファミリー、家族と時間過ごしていくとかね、まあなんかそれに近いのかなというところでございますね。何の話しましたっけ。聞くだけで稼ぐ方法ないですよ、そんなの。で、これをやれば稼げますよって言ってもやらないんですよね。せっかく稼げるのにやらないんですよ。で、やらない結果稼げないんですよ。で、お金に困ってるんですよ。非常にこうロジックは簡単なんですけども、何なんでしょうかね。何なんでしょうかね。いやー、忍ともかんともですね、はい、まあそんな感じで吉田さんとのやり取りだけは続いてるということでございます。ちなみに他の人とのやり取りはなんかね、続かないですね、やっぱりね。ほんと1年以上ねやり取りしてた人も消えていくし、そういえば小野沢さんとも一時期ねやり取りがあったんですけど、今ないでしょ。なんか消えていきますね、続かないですね、やっぱりね。こう人と人がつながっていくってやっぱこう相当まあ難しいというか、こちらから縁を切らしたことはないんですけども、向こうから切ってくるみたいなね、まあ私以上に縁をつなぎたい人がもしかしたら見つかったのかもしれないんで、そういう場合はおめでとうなんですけども、どうなんですかね。どうなっちゃったんでしょうかね。まあちなみに聞くだけで稼げる方法はないということで、今日はまとめさせていただきましょうか。それじゃあ行ってらっしゃい。